今日は4日目なのかな。今ねラスベガスのホテルを出まして、これから、ブライスキャニオンというところに向かいます。今回の旅で、一番の目的としていた撮影地なんですけど、結構なんか寒いらしくて、で防寒着買った方がいいんじゃないかって話になりましてね、今から防寒着を調達しに行くという感じですね。で昨日はね、夜の10時ぐらいにちょっと食事&飲んで、でもう一杯飲んで、部屋でもう一杯飲んで、でそしたら顔むくんじゃってねもう泥のように眠りましたね。もう完全に時差ボケなくなっちゃった。で昨日2時ぐらいに寝たのかな。で起きたら9時半ぐらいで、でそこから準備して11時にチェックアウトで今に至るという感じですね。ラスベガスはすごいね、本当なんか来れただけでも本当良かったって感じする。こういう世界があるんだっていうね、そうこういう世界があるんだっていう、自分の人生こんなところに来ることがあると思わなかったもんな。はい、では今日も、撮影頑張りたいと思います。行ってきます。買ってきました。ちょうどいいなってよかったよ。でまずね、買ったものを紹介しますよ。これね、コロンビアのダウンジャケット。ダウンじゃない、ジャケット。でこれ、ね、12ドル。でサイズもね、中にいろいろこう着込んで着る分にはこうちょうどいい感じ。めっちゃベストサイズですね。あってよかったこれ。これなら大丈夫だけど、なんか防風も入ってるみたいだし、大丈夫だ。あと、下がね、ダウンパンツ履いてるんですけど、その中にもうちょっとあったかいのあった方がいいかなと、これフリースを買いました。これが、12ドル。12ドルですね。はい。ちょっと大きめサイズですけど、しょうがないから。で、全然関係ないけど、サイズが鬼ぴったりのシャツ買ったので買いました。9ドル。ね、これ9ドルのシャツを買いました。これそう、シンデレラフィットなんですよね。すごいちょうどいいんじゃないですかこれ。腕の長さとこれめっちゃ腕短いんだけど、きつかなこれ。ということで合計ね、3000ぐらいですね。安い、ありがとうございます。さすがガイドの方がここに連れてきてくれましたけど、じゃあこれで本場の撮影はOK じゃないかなと思いますんで、行ってみましょうかい。美味しい。こちらのお店でご飯を食べます。めっちゃ洒落てる店だ。これアメリカ来て初めてですね、こうやってメニューがチェンジしてあるのって。スープ、いやこれ、このスープめっちゃ気になる。だから日本を意識してるんだから、なんか弁当って書いてますよ。タンジェリンオレンジチキン弁当。いやめっちゃしゃれてるな。今注文してですね、これからメール返信ですね。アメリカ行きますって、なんていうか、日本のその取引先ですかね、にアメリカ行きますって言ってない人が結構いるなって思ったんですけど、一応こっちにね、Wi-Fi 持ってきてるから電波は繋がるわけですよ。繋がるわけですよ。だから返信できちゃうんだよね。
で、みんな日本にいると思ってメールしてくれてるから、ちょっと返信しなきゃいけないなと思って、今ご飯食べるところで、まあ、コーヒー飲みながら、30分ぐらいメール返信をしようかなという感じで、今作業をしてる。すげーの来た、すごいの。めっちゃでかいんだけど。すごい、すごい、すごい。うまい。食べられない。ここも美味しかった、めちゃめちゃ。今のところアメリカに来て、あんまり食がまずいとかね、そういうのに出会ったことがないので、ほんとちょっとこういうお店をチョイスしてくれた友人に関してはですね、でこれから、エンジンかけてですね、エネルギーの補給が終わったので、ブライスキャニオンに行けて、出発と、で、ここから撮影となります。ブライスキャニオンは一応ね、今のところ 3日間、キャンプしながら、滞在する予定でございます。セントジョージっていうところで休憩をしてます。でね、見えるかな、コールドストーンっていうアイスクリーム屋さんがあったので買ったんですけど、でけえっす、めちゃめちゃでけえっす。チーズケーキファンタジーっていうアイスクリームです。そして甘い、すごい。これがアメリカか。これはどこですかね。どこだろうこれ。今ね、ガソリンを入れるために立ち寄りました。ブライスキャニオンまであと1時間なんだけど、あね、空の暗さがやばい。本当に自分の人生で一番暗い空かもしれない。すごいよ。でまだ奥に行くっていうことなので、なんかあれだね、言葉になんないけど、もうちょっとで着くみたいな。ブライスキャニオン国立公園に到着しました。今もうこれ敷地内に入ってるんですけど、これからねキャンプ場に行く感じですね。でそこで身支度して早速撮影に行きます。今日はまあ時間も時間なんで、ロケハンがてら、まあ、昼間の風景見てないからね、大したもの撮れないと思うんで、ロケハンがてら成形写真をポチポチ撮って、朝焼けのホーリーグレールに挑戦という感じですね。すごい、街灯何もないね、真っ暗だよ。まあなんかキャンプ場とか、あとなんかロッジとか宿泊施設とか、そういうのがポロポロなんだけど、やっぱ空がすごい暗いなって感じがしますね。めっちゃ暗いんだけど、すごいな電気。あ、これ？あ、これがキャンプ場？あ、ここね。はい、キャンプ場に到着しました。サンセットキャンプ場みたいな名前じゃない。ロスを出発してから、もう3日 ?2、3日経つのかな。
なんですけど、やっぱ遠いね。10時間以上一気に行くとかかるって言いますけど、ジョシュアツリー寄ったりしてたから、なおさらハードスケジュールで動いちゃってる。あ、こうですね。ここは到着。はい、着きました。やっと着きました。じゃあ、外出ますよ。はい、出す。うん、電気しまっていいですか。おいっす、じゃあ、着いた。おいっす。おお、え、なにこれ。え、めちゃめちゃすげえんだけど。え、うわ、やばい。北半球の星空って今さら感動すると思わなかった。これ、うわー、これ全然映んないな。うわ、なんか泣けてきたわ。うわー、やべー、泣ける、来てよかった。めっちゃ綺麗だよ。めっちゃ綺麗。ほんと友人に感謝だな、マジで。もう一人じゃ絶対来れなかった。最後のビーナスベルトがやばいです。地球の影がめちゃめちゃ出てます。綺麗な地球の影。すごいすごいすごい。ライジングさんが来ました。来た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 。白明光線的なやつ。ピシュー。あー、こっちに光が当たりました。あー、来た。
あったかい。あったかい日差しが。はあ。ちょっと風が強いんですよね。風が強くて。寒いね。もう機体もこうやって、手すり、ちょっと出てしまいました。あ、こっちかね、こっちに光が当たる。ここで、あと2日かな、一応撮影する予定で、たっぷり作品作りをしたいと思います。それではまた、次の Vlog で、お会いしましょう。さよなら、バイバイしたっけねー。Thank you.